主よ、私は地上の王冠を拒みました。どうか天の冠をお与えください。断頭台に立つジェーン・グレイは最後にこう祈ったという。王冠に触れたのはわずか9日間。16歳の少女は何を望み、何を拒み、何を残そうとしたのか。その歩みの中に語られることのなかった選ばなかった選択が今静かに浮かび上がる。これは語られなかった継承の物語。鏡に映らなかったその眼差しは誰の記憶に届いたのか。歴史の片隅に灯る小さな祈りを見届け、チャンネル登録と高評価をお願いします。次の物語への光になります。第1章、影の書斎。誰にも見られなかった読書の時間。ジェーン・グレイにとって家とは静寂の中で選ぶしかなかった場所だった。イングランドの貴族グレイ家に生まれ、王家の血を引く母と敬虔なプロテスタントの父のもとで育ったジェーンは、幼い頃から理想の娘として生きることを求められた。朝はラテン語の朗読、昼は神学の暗唱、夜には礼拝と沈黙。彼女の一日は祈りと服従によって構成されていた。だが、その日課の合間に一つだけジェーンの心を救う時間があった。両親が鹿狩りに出かける午後、彼女は屋敷の一角にある小さな書斎へと向かう。回廊の隅を抜け、誰にも気づかれぬように鍵をかけて扉を閉める。重く冷たい扉の音が静かに響くとき、ようやく彼女自身が現れた。書斎の中には小ぶりな机と椅子、そして積まれた本。ラテン語、ギリシャ語、ヘブライ語、宗教改革期の神学書や詩集が並ぶその空間だけがジェーンにとって世界だった。誰に見せるでもない、誰かの評価も受けぬ知識。ただ文字を追い、ページをめくり、言葉を反芻することで彼女は生きていた。母から叩かれた夜も、父に責められた朝も、この部屋では思い出さなかった。読書という行為はジェーンにとって祈りであり、逃避であり、ただの沈黙だった。声に出すことのない自己表現。文字だけが彼女の心を形にしてくれた。彼女が何より愛したのはアウグスティヌスの一節だった。魂には形がある。神の似姿として。その言葉を何度も心の中で繰り返しながら彼女はそっと目を閉じた。魂に形があるとすれば、それは声よりもページをめくる指先に宿るのだろう。やがて遠くで蹄の音が響き始める。狩りを終えた両親が屋敷に戻ってくる時間だ。ジェーンは立ち上がり、机の上の本に手を置いた。閉じたページにそっと手を滑らせ、窓辺に本を置いたまま椅子を押し戻す。この本は誰にも見つかってはならない。扉に向かうその背中に夕光が斜めに差し込んでいた。書斎の鍵を手に取る。金属の冷たさが彼女を現実へ引き戻す。カチリと音を立てて鍵を閉めたとき、風が小さな窓を震わせ、白い布のカーテンがふわりと揺れた。扉の外ではもう誰かの足音が聞こえていた。ジェーンの一日は再び従順な娘として続いていく。だが、あの書斎の静寂だけは誰にも踏み入れられなかった。それは彼女が最初に守った見えない遺言だった。第2章、王冠のない即位。気丈に広げられた遺言書。1553年、ロンドンのノーサンバランド公ジョン・ダドリー邸。広間の中心に据えられた長机の上に革張りの箱が置かれていた。その中に収められた一通の文書、王の遺言書と呼ばれるもの。誰の手によって書かれたか、真実は封印されていた。この日、15歳のジェーン・グレイは招かれる形でこの部屋に立っていた。両親の姿は彼女の背後に、ギフとなったジョン・ダドリーは机の向こうに座っていた。空気は冷え、窓から差す光すら床に届かぬよう厚い帳がかけられている。まるでこの空間全体が口外されることのない決定を吸い込んでいた。陛下はあなたにイングランドを託されました。ジョン・ダドリーの声は感情を抑え、形式のように響いた。これは国王エドワード6世のご遺言です。彼が差し出した文書には風浪が押されていた。だがジェーンの目はその書かれた内容ではなく、
周囲の沈黙に向けられていた。それは、メアリー様ではなく、私に？声はかすれ、震えていた。答えを求める彼女に返されたのは、再びダドリーの低い声だけだった。メアリーが即位すれば、イングランドは再びカトリックに戻るでしょう。それは、あなたの信仰が否定されるということです。敬虔なプロテスタントであるあなたこそが、国のためになるのです。ジェーンは立ち尽くした。封書は開かれることなく、机に置かれたまま、言葉だけが宙を泳ぐ。その横では、彼女の父母が無言でうなずいていた。娘を止める気など、最初からなかった。ジェーンは知っていた。王家の血筋を持つ自分が、幼くして政略に利用される存在であること。そして今この場にいる誰一人として、自分の意思など望んでいないことも。選択肢はなかった。拒否することすら、不敬として咎められる。服従しか生きる術はない。そう教えられてきた。やがてダドリーが封書を手に取り、儀礼的な言葉で読み上げた。そこにはジェーン・グレーを次期イングランド女王に任命すると記されていた。だがそれが本当に国王エドワードの意思であったかは誰にも確認できなかった。それは真実ではなく構造の中で必要とされた言葉だった。私には、その器はございません。そう言いかけた彼女の声を誰かが咳払いで遮った。発された否定は空気の中に沈んでいった。儀式は行われず、王冠も用意されなかった。ただ即位したと文書に書かれ、発表され、王室の名が与えられた。ジェーン・グレー、イングランド女王。その名は、机の上に置かれたまま、封も破かれず、影だけを落としていた。夜、広間に一人残った使用人が、机の上の封書をそっと見つめたという。ろうは溶けかけていた。けれど、それを誰が触れることもなかった。文書の重みだけが、部屋に止まり続けていた。第3章、白い階段。言葉にならなかった拒絶。宮廷の朝は早い。だがその日、ジェーン・グレーは夜明け前から目を覚ましていた。白いドレスが用意され、侍女たちが静かに髪を結い上げる。どの布も糸も選び抜かれたものであったが、彼女の表情は空白のままだった。玉座を持たぬ女王。冠もなく、戴冠の儀式もないまま、ジェーンは王宮の一室に運ばれた。階段は白い大理石でできていた。外の光が差し込むたびに、その表面がわずかに反射し、眩しくさえ感じた。ジェーンはその階段を登りながら、幼い頃に読んだ一つの言葉を思い出していた。人は、自らの階段を選ぶことはできない。ただ、登るか降りるかだけだ。足音が響く。側近たちの視線が彼女の背中を追っていた。だがその中に誰一人として祝福の気配はなかった。まるで儀式の不在が全てを語っていた。部屋に入ると、そこには再び義父、ジョン・ダドリーの姿があった。その手には新たな文書と命令の束。だがこの日、彼が本当に語りたかったのは王冠ではなかった。女王陛下。彼は初めてその呼び名を使った。女王の夫がただの貴族では釣り合いが取れません。ギルフォードにも王冠をお与えいただきたい。義父は静かに、しかし確実に要求を突きつけた。その瞬間、ジェーンは初めて椅子から身を起こし、彼をまっすぐ見つめた。それはお受けできません。声は小さかったが、明瞭だった。私が女王である限り、ギルフォード様を王にすることは決してありません。言葉が空気を切り裂いた。次女の一人が、息を飲んだ音がかすかに聞こえる。ダドリーは表情を変えなかったが、その目は怒りとも困惑ともつかぬ色に染まっていた。沈黙が部屋を包み、そして終わった。その後も、彼は幾度か彼女を説得しようとした。だがジェーンは、それ以上の言葉を発しなかった。代わりに、白いドレスの裾を静かに引き、再び階段へと向かった。階段を降りるその背中を、誰も追わなかった。王冠を望まぬ女王は、孤独のまま、階段を降りていった。外では風が吹き、白い布がはためく音が遠くから届いた。拒絶は、声よりも深い。
誰にも理解されなかったその稲と言葉は歴史には残らない。だが、白い階段に一度だけ響いたその足音だけが確かにそこにあった。第4章、分かたれた塔、同じ空の下の2つの影。1553年夏の終わり、ロンドン島の空は重く曇っていた。ジェーン・グレーと夫ギルフォードは反逆罪の宣告を受け、それぞれ別の塔に幽閉された。同じ城塞にありながら、互いの姿を見ることはなかった。同じ空の下で過ごしながら、二人の影は決して交わらなかった。塔の一室。冷たい石の壁、閉ざされた鉄格子の窓、湿った床に置かれた藁の寝台。そこが、王と呼ばれた少女のつの住処となった。だがジェーンは壁の内側にただ沈んでいたわけではなかった。与えられた数冊の聖書と羽ペン。彼女は日々、祈りを綴った。それは許しを求める言葉ではなかった。裁かれる自分の正しさを主張する言葉でもなかった。むしろ、自分を超えて誰かに届くことなど考えていないような、静かな語りかけだった。ギルフォード様の声は聞こえませんでした。でも、私は、彼の部屋にも空があることを知っています。そう記した詩篇が残っている。互いに顔を合わせることなく、語ることも触れることもない日々の中で、彼女は見えないつながりを受け入れていた。ギルフォードの方でも、同じように手紙を書いていたという。彼は何度か、ジェーンと会いたいと看守に訴えた。だがジェーンは、その願いを断った。記録にはこうある。別れの悲しみを終わりの恐れで塗りつぶしたくはなかったのでしょう。決して愛し合っていたわけではなかった。政略によって結ばれた二人。けれど、同じ罪で捕らえられ、同じ恐怖の中にいた彼らは、言葉を交わさずに最後を共有していた。それは、奇妙な信頼のようでもあり、同じ構造に沈んだ者同士の目約でもあった。ある晩、ジェーンの部屋の明かりがふっと消えた。風が窓の隙間を鳴らし、薄い布が揺れる。その瞬間、別の胸の小窓でも、ほぼ同時に明かりが消えたという。誰がそれを見たのか、記録は定かでない。ただ、ある看守の証言だけが残る。夜の塔に二つの影が同時に揺れた。まるで互いを見つめたかのように。分かたれた塔は、もはや牢獄ではなかった。それは選ばされ、祭り上げられ、見捨てられた者たちが最後にたどり着いた沈黙の空間だった。そこに光はなかった。だが、風と明かりだけは確かに二人を包んでいた。第5章、鏡のない朝、最後に映したもの。1554年2月12日、ロンドン島。朝もやの中で風が塔の壁を撫でるように吹き抜けていた。初経の朝、ジェーン・グレーの部屋に鏡はなかった。見られることを拒まれた顔。見ようとしなかった自分。彼女は最後の朝を、ただ静かに迎えていた。白い綿布の上に置かれた聖書。その隣に、小さな羽ペンと、インク壺。処刑の数時間前、彼女は、一つの手紙を書き終えていた。それは、妹キャサリンに宛てた言葉だった。主の道を歩みなさい。死は終わりではなく、始まりであることを忘れぬように。その文字は決して大きくもなく、カビでもない。だが、震えのないその筆跡に、彼女の決意が刻まれていた。外では、ギルフォードの処刑が先に執行された。その悲鳴は聞こえなかった。ただ、塔の石壁を伝って、重い沈黙だけが流れてきた。ジェーンは何も言わなかった。涙も流さなかった。ただ、小さく祈りの言葉を繰り返していた。やがて、看守が部屋の扉を開けた。ジェーンは、自ら立ち上がり、処刑場へ向かった。誰かに支えられることもなく、歩みは一定だった。処刑場に設けられた足場の上。周囲には観衆がいた。だが誰も声を上げなかった。彼女は静けさをまとってその場に立った。私は反逆罪に問われましたが、自らの意志で罪を犯したものではありません。私橋に仕え、信仰を貫いてここに至りました。記録に残る唯一の最後の言葉。
それは弁明ではなく、信仰者としての宣言だった。目隠しを手渡されたジェーンは、自ら顔を覆った。視界を失ったまま、彼女は処刑台を探した。その手が空を探る姿に、侍女たちは泣き崩れた。が、彼女は動じなかった。しばらくして、一人の男がそっと彼女の腕に触れた。言葉はなかったが、その手は温かかった。ジェーンは静かにうなずき、ひざまずいた。風が一陣、白布を揺らした。その音だけが断頭台に響いた。一瞬、時間が止まったようだった。やがて、その音も止み、すべてが終わった。誰もが黙ったまま、その場を去った。声を上げる者はおらず、祈る者もなかった。ただ、塔の一角に灯された一つの明かりが夕暮れまで揺れていたという。ジェーン・グレイが最後に見たものは何だったのか。鏡がなかったその朝、彼女の眼差しは誰にも映されることがなかった。だがその沈黙は確かに見えない遺言となってこの時代を超えて残された。今回の動画は以上となります。王冠を拒み、信仰に準じたジェーン・グレイ。彼女は語らず、叫ばず、ただ静かに自分の選ばなかった道を歩みました。処刑台で目隠しをかけたその手が探していたのは本当に断頭台だったのでしょうか。あるいは見えぬままに託した何かだったのかもしれません。その沈黙は誰に届き、何を揺らしたのか。そして今、あなたの中で何を映しているのでしょうか。最後までご覧いただき、ありがとうございました。ご意見や感想があれば、ぜひコメント欄でお聞かせください。そして、また次の物語でお会いできるよう、チャンネル登録と高評価をよろしくお願いします。それでは、またお会いしましょう。